はい、1212回始めます、6月8日木曜日の朝方です。今5時17分かな。はい、5時まで終わるかなと思ったら終わらなかったですね。今日これで最後帰ります。次6月の12とか13だと思いますよ。はい、ちょっと確認してないですけど、それまでね、皆さん元気で過ごしましょう。今私もう眠くなってきちゃった。お腹も空いてきたし、もう帰りたい。もうね、このね、廃屋で喋るルーティーンね、私のこれね、本当にね、好きでやっといてね、愚痴るなっていうのはもう疲れてきた。はい、1212回始めます。これ時事.com からですね、不適切な言動があったとして刑務所の刑務官ね、刑務官ら処分ということで、46人、扉蹴るなど122件で46人、処分、法務省が発表したということでね、刑務所など全国14強制施設で、居室の扉を蹴るなど受刑者への不適切な言動が合計122件確認されたとして、法務省は7日、刑務官ら15人を訓告や厳重注意などの処分、31人を口頭指導したと発表したと。まあ、名古屋刑務所でね、受刑者に対して、暴行問題があったみたいですけど、それを受けて法務省が全国257の施設で同様の事案がないか調査していたということでね、まあ、斉藤健法務大臣は6日の閣議後の、会見で、不適正処遇を根絶すべくしっかり取り組んでいくと言ってますという、これだけのニュースです。まあ、刑務所、ね、の刑務官ね、刑務官、なんていうのかな、受刑者と接する人たちですね、刑務官ら、ね、不適切な行為がね、122件か、で46人処分されたということ、それだけのニュースなんですけど、私このニュース見て思うのが、まあ刑務官とかね、目指す、まあ刑務官って言ってみれば刑務所の中では受刑者より、まあ、立場が上ですよね、明らかに。相手は受刑者、法律を犯して犯罪者として扱われてる人ですから、犯罪者認定を受けた人ですから、その人たちを刑務所の中で刑務官が指導する側と指導される側ね、やっぱりもう立場が最初から上じゃないですか、刑務官。あとこれだけじゃないですよ、他もね、例えば病院においてはお医者さんと患者って言ったら、お医者さんの方が立場が上っていうかね、なんていう、治す方とね、治してもらう方だから、お医者さんの方がね、横柄になりがち。看護師もそう、看護師さんも、まあ、病院内では、体傷を負った人とかね、治す側、治してもらう側っていう意味で、立場上、あと保育所とか保育園なんかでも先生と保育園児の立場ってね、子供と大人っていうのもあるけど、やっぱり大人の方が立場上だよね。あと学校ね、学校の先生と生徒もう先生の方がね、年は上だしね、もちろん、教える側、教わる側っていう立場ありますよね。あと他には、まあ大学もそう、高校もそうね、教授と学生ね、高校の先生と生徒、これも年齢もそうだし、あと思うのがやっぱ、まあいろんなところであるね、企業の中でも立場上、立場下。あと、まあ私がいる高齢者施設なんかでも、介護する側ね、と介護される側。やっぱり介護される側は80代、90代ぐらいの人が多いわけですよ。すると体もろくにって言ったら、思うように動かないしね、若い人に比べたら、介護する側の人に比べたらね、動かないし、だから介護を受けてるんだって。要は立場が、介護する側の方が立場というかね、条件というか上ですよね。介護受ける側の方が下。そういうところ、要はね、私、刑務官もそうだし、その、職業に就く人ね、就く人の属性、見ると、ついてる人見るとね、まあ、警察官なんかもそうだよね、消防とかもね、制服着て、
消防だったらね、救急搬送する側、される側、火事を消す側、消してもらう側、警察だったら取り締まる側、取り締まられる側みたいなね、警察官とか消防とか介護する側とか看護師、医師、あと学校の先生、そういうところ目指す人っていうのは、なんていうかね、最初から上に立ちたいみたいなね感じの人が多いような気がしてね、気になる刑務官もそう、うん、こういう職業に就く人っていうのはやっぱりね、謙虚であるべきだと思いますよ、私は最初から。なんかね、うん、ずっと冴えないっていうかね、冴えないって言ったらいいかな、人生だったんだけども、上に立ちたい、こんな冴えない私でも上に立てる職業っていうことで選んでる人が若干名いるんじゃないかなっていうのが、私は今までの経験でちらほら見受けられるっていうことでね、その立場が上になった途端に横兵に出るっていうかね、刑務官、消防、警察、まあ医師でも学校の先生でもいいですよ、介護員でもそうでいいですよ、うん、そういう職業の人たちっていうのはね、下手したら本当にね、モラハラパワハラモンスターになりかねないっていう人多々見かけます、うん、気を引き締めてというかね、背筋正してというかね、謙虚な姿勢で、職業倫理に、照らし合わせてですよ、うん、刑務官だったらね、服役囚と服役してる人と向き合って、看護師の方だったら患者さんとね、向き合って、介護する側だったら介護する側、介護される側ね、どういうふうに思われてるか、うん、そういうのを謙虚な姿勢で接していった方がいいんじゃないかなと思いますね。時々いる、なんかね、うん、なんていうの、立場が上な立場に立ちたいからその職業を選んだっていうような人ね、うん、子供は所詮子供なんだから、うん、みたいな感じで先生になる人、うん、もうその時点で上でしょみたいなね、先生なんだからみたいな、もう私今眠かけしながら喋りました。何言ってるんでしょうか、本当に。まあ本当ね、刑務官ね、に限らずですよ、今回刑務官の処分ですけども、うん、特に制服着るような職業の人たちね、横兵になりがち、うん、だと思う。だから謙虚な姿勢でね、うん、立場が上とか下とかないんだから、同じ人間なんだから、うん、役割は違うよ、刑務官と受刑者、ね、役割違うけどもね、お医者さんと患者、役割違うけどもね、お互いにお互い必要な存在なんだから、うん、相手あっての自分なんだからっていうことですね、うん、おっちゃんぼやいてみました。もう朝方で眠かけしながら寝ながら喋っちゃいました。1212回、皆さん、ね、また会う日まで元気でお過ごしください。長かったな今日も。はい、もう5時過ぎました。終わりにしたいと思います。チャンネル登録、高評価お願いします。失礼します。